少し歩き疲れたんだ、少し歩き疲れたんだ。月並みな表現だけど人生とかいう長い道を少し休みたいんだ、少し休みたいんだけど時間は刻一刻残酷と私を引っ張っていくんだ。Yeahしまいそうになる情けない本当にな。惨めな気持ちなんか嫌というほど味わってきたし、特に悔しさなんてものは捨ててきたはずなのに、絶望抱くほど悪いわけじゃないけど欲しいものはいつも少し手には届かない。そんな半端だとね、なんか期待してしまうから、それならもういいそのことどこまで突き落としてよ。答えなんて言われたって人によってすり替わってって、だから絶対なんて絶対信じらんないよね。苦しみって誰にも言って物分かってるからなんてってなら笑って済ませばいいの。もうわかんないよバカ。言われてきたくせになんだもう嫌でもなんだ簡単に考えたら楽なこともなんかに考えてだんだんといろいろめんどくなってもう簡単と終わらせちゃうか。変だとかも変なだからやんわりと割ればもういいじゃんか。夢だとか希望とか生きてる意味とか別にそんなものをさして必要ないから、具体的でわかりやすい期待をください。泣き場所探すうちにもう泣き疲れちゃったよ。綺麗事って嫌いだって期待しちゃっても形になんなくて、星が僕ら見守ってって夜しかいないじゃんね。君のその優しいとこ不覚にも求めちゃうから、この心柔らかいとこもう触んないでやだ。ほっといてもう置いてって汚れきったこの道はもう変わんないよ。疲れちゃって弱気になって逃げ出したって無駄なんだって、だから内面に耳塞いでもう最低だって泣いて。人生って何なのって分かんなくても生きてるだけで幸せって思えばいいの。もうわかんないよバカ。片手には甘くしたお気に入りのカフェラテ、微笑んだ瞬間に恋の香り、完璧に決めたいのチェリー色のワンピース、爽やかでときめいて君へ急ごう。気をつけて甘い罠 Yes 囁いてあげ